日本中国地方鳥取県西白郡鳥取県西白郡の一途西白郡は鳥取県の郡名称は法規国の西部であることに由来している人口39,534人面積 447.5K 平方メートル人口密度88.3人 K 平方メートル以下の三町一村を含む1896年に 行政区画として発足した当時の国域は下記の区域にあたる。1、淀江町に宇田川村3、高来村4、チョコ村5。 庄内村6、三栗屋村7、縄村8、大仙村9、三森村10、大阪村11、米子町12、彦名村13、住吉村14、先津村15、渡村16、外井村17、堺町18、上東村19、吉村20、中浜村21、大志の津村22、闇村23、笛木村24、和田村25、鴨村26、 福米村27、福佐村28、社、小村29、常日村30、天津村31、大国村32、保生寺村33、東長田村34、上長田村35、手間村36、河野村37、五泉国村38、久乗村39、旗郷村40、 大畑村41、県村42、小宝地村43、八幡田村44、王子村45、大高村46、ヒ江津村47、岩村48、大和村。ありがとうございます。